アニメとは思えない神作画、戦闘シーンに開いた口が塞がらないみんなの反応集。それではどうぞ。さあ、いよいよあのシーン。イタドリの回想。おじいちゃん、めぐみくん、モンハンのロビーに無理なクエストを貼っておつ逃げするの巻。めぐみちゃん限界すぎるぞ。このタイミングで思い出すのか。ドキドキしかない今日は運命の日です。いきなりマコからなの。マコら、ここの被爆伏黒めぐみ大好きなんだよな。映画みたいな始まり方してる。先週からといい劇版みたいな感じ。とんでもない作画クオリティ。これ最終回みたいな始まりやん。おいこら、そこのパチキンと見て。すぐにセコム来るからな。なんか映画みたい。マコ、じいちゃんの声上語と同じだったな。もう術式がないね。ハルフトシ五条戦績か。この先知ってると少なのあれに見えるな。上語と U字のおじいちゃんリンクさせる演出、どっちも千葉茂さんだからエモい。五条戦、声聞けるだけで泣けそう。この左目下に傷をつけるとか、マッパに人の心はないのかい。あんたに勝てる術師になれるかよか。自由にならなくていいのにな、マジで。これはやばい。すげよき。まあ五条に勝てる術師になるのはむずいわな。今日の作画すでにすごい。映画みたいなクオリティだ。フルベゆらゆら。色白魔甲羅召喚。五条先生映るだけでめさめさ嬉しい。七民しげものとどめ刺さなかったのか。すっくんどっか行っちゃった。八逃げ剣に会心症魔巨羅。みんな大好き魔甲羅登場シーン気合入りすぎだろ。イタドリならすでに行ったぜ。誰も重複できないものを投入とは。フルベゆらゆら八逃げ剣に会心症魔巨羅。演出がバチバチにイケててかっちょいい。魔甲羅ってある意味、徳佐の影防術の曲の版みたいなもんよな。きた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 、めぐみかっこいい。めぐみくんマトララ109前で出したのか。ちょっとしたラッキーを貯金できる技なん。伏黒の表情とか声とか最高。なんその愛おしげな目。すっくんとマコーラの運命の出会い。確かにこの状況では最高ではあるか。マコーラいつもありがとう。こわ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 。は？すごい構成にしたんだ。今回でもこれめちゃくちゃいい。CM のタイミング神だ。なんか花見の進化系みたいなやつ出てきた。これ初見の人ついてけないでしょ。そのくらい展開が早くて目まぐるしい。これも OB パートナーが続きするのか。最高だなぁ。もう本誌の方は少なとマトララがああなってこうなってるからなぁ。呪詛師の能力とかの解説の慣れ、やっぱ良いな。ちゃんと読んでるはずなんだけど改めて頭に入ってくる。徳佐の影防術エグいな。裏埋めは片足で足りるんや。やば、もう神回の雰囲気。今日は歌なしの始まり。少なの言葉の意味を知ると深い。こんな卑怯なキャラが主人候補生ご都合主義を誘発する能力持ってるの、なんとも。五条先生の目が美しい。この回は伏線だったね。同じ術式を持つに人少ないよ先に言ってる。がかっこよすぎる伏黒やばい。儀式が成功してたら伏黒は死んじゃってたのか。まこらに抱かれたい人間なんですが、ケルですよね。そうですよね。宿儺が伏黒助けたのって今思えばそういうことだったのか。まこら来ちゃ、カイト別モデルと。シュ、宿儺かっこいいピー。オープニングがないピー。拾ったもの飲んじゃいけません。バッチーでしょ。宿儺様、コーラとポップコーンを口に合うの？って思ったら合わなかった。ちゃっかりジュースとポップコーン。イタドリボピ、やっぱ丈夫だよね。スクナ飲みながら出てきた。吐いた。もぐもぐスクナかわいいな。アニオリでポップコーン食わされるスクナくさ。うんうん。どちらも勉強中。てか映画かよ。うわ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 。戦闘シーンやば。前回とは違って今回のバトルシーンもなかなかの迫力だわ。上語は一発も当てられなかったというのに。諏訪部さんの声かっけーせ。マトララ戦めちゃくちゃ盛り上がるな。戦闘シーン作がやば。しかも原作よりも盛られてるし、渋谷事変神回しかないやん。淡々と戦うね、さすが宿儺様。車ってそんなくちゃっと掴むやつじゃねえから。ドラゴンボールやってるな。車投げてる。それ打ち返してる。宿儺の暴れっぷりがすごい。宿儺
シネマズ渋谷でポップコーンとジュースそうっ払っててくさ。アニオリで犬巻先輩の腕落ちるシーンないかな。怪獣大決戦に紛れ込んだアリンコ。マコラさん、順応するまで随分かかってる。アニオリモリモリですねー。今日の呪術廻戦の作画ヤバすぎるだろ。なんじゃこのクオリティ、スタッフ生きてるのか。伏黒くんのこの術式はなんというか本当に自爆特効な術式なんやね。本当にどうにもならない時に使うやつなんだろうけど、なんでこんな術生み出したんだご先祖様。これでも全然本気じゃないもんな宿儺は。そして周囲の人たちは、こんなことで金の宿儺首に出現させた口で止めるとか、首の口で歯を受けるってなんだ侍。てか口二つあるとやっぱ有利なんだね。絶対今の使い方ではない。これあと3回くらい見返さないとダメだな。魚樹肉生かして身体の構造いじって防ぐのズッブ。戦闘シーンはニオリだらけでめちゃくちゃ面白い。宿儺様が戦いをとても楽しんでいらっしゃる。上後があんなに暴れたら有事のあれに説得力がと思ったけど、今回ちゃんと人を巻き込みに来たな。俺もあらゆる事象への適応できるようになりたい。うわぁ、誰か被害総額計算してくれー。原作より渋谷の被害がひどいんですけど。アニオリ戦闘でめっちゃ広範囲戦闘になっとる。宿儺が見たことない顔してる。電車は投げるもの。先週は完全に天変地異起きてたけど、今週も大概天変地異起こってるな。大怪獣バトル並みに街が破壊されてく。主人公の体を使って大量虐殺。早すぎてわからん。すごいことだけはわかる。作画と移動マジやってどうなってんだこのバトル。待って、これは劇場版でよろしい？私は何を見てるの？エグスギン、宿儺。現代のものの質とかわかるんだろうか？久人の記憶利用してるとか？ロープが縛りに使えそうとか耐えうる強度だと判断できる。作画が半端ない。本当に無料で見ていいのか。壮絶なバトル続きすぎて、この空間に一般人いること忘れかけてた。マキョラ、やっぱ宿儺、やっぱ語彙力なくすわ。よく漫画やアニメだとでかいのが体格が違うのに負けるのは重いのが軽いものに負けるって比喩だよな。つまり、余分な重量はいらずそぎ落とせっていうメッセージだな。なんちゅう引き紙召喚しとんねん。リアタイで見てるんですけど、ゲーミングマコラでいろいろ吹っ飛んだ。え、飛行機撃ち落とした？それはもうテロの域です。福間みずしから劇場版の最終決戦クオリティすぎて。宿儺の領域展開えげつないな。もうなんか、いろいろと規格外すぎる。風画の言い方めっちゃ好き。開いた口が塞がらないとはまさにこのことよ。ここから有事の地獄が始まる。曇り演技はえのきさんの真骨頂だからな。地獄か？やっぱりいたどり久人救われんな。大事な時に五条先生いないんだもんな。あ、やだ、ナナミン。なんでだよー、なんでここで。まさに人の心とかないマッパの本気。劇場版マコラブエース宿儺バカほど面白すぎ。宿儺さん最高。あんたが主人公。イタドリは反省して船降りろ。両面宿儺ヤバすぎて、あの号泣してる。助けてください。目が痛い。今日の呪術噛み返すぎる。もはや無料で見れていいものじゃない。今回は以上になります。このチャンネルでは話題になったアニメや漫画についてのみんなの反応を紹介しています。動画制作のモチベーションになりますので、興味を持った人は良ければ高評価、チャンネル登録、コメントをよろしくお願いします。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。美しすぎるナナミンの最後に涙が止まらないみんなの反応集。それではどうぞ。イタドリくんかわいそうだけど可愛いね。始まってしまった。私はもうダメかもしれない。ついに始まってしまった。そして、やはりオープニングめちゃくちゃいい。よかった、ワンちゃん。ナナミの後は頼みますの後にユアマイスペシャル流れるかとハラハラしてた。これ以上の地獄はあってはならないよ。リスっていう意味は知ってるんだけど、物語でどういう感じで回収されるのかな。今日はヤバい回なので気合い入れてみます。初っ端からいじめるねー。つれー。は
始まっちゃった妖王子の最後を目に焼き付けるんや。始まっちゃった、みんな一緒に見てると思えば耐えられるかな。もうオープニング映像見てるだけで辛い。今までのセリフたちが繋がってここで意味を持つのエグい。もうこの後の展開含めて冒頭でおかしくなりそう。情緒、これが漫画を映像化する意味なんだよな。感情の解像度が抜群に上がってしまう。これだけでもアニメにしてくれたことを感謝できる。なんだかんだ祖父のお前は強いから人を助けろが友人にとってめちゃ呪いなんだな。諏訪部さんマジですごいな。スクナは本当に諏訪部さんだわ。生徒死についてたくさんの言葉が思い出されながら歩くボロボロの湯地もうやめたげて、すでに辛すぎるから。こんなん呪術師なりたての少年が背負うものじゃないけ。イタドリがスクナの受肉体じゃなかったら1話で終わってたからな。事変はああなるし、はじめの方かっこよすぎて大好きだったはずのオープニングがめっちゃ重く聞こえるわよ。歩いてるとこにいろいろセリフぶっ込んだだけなのにこんなにきつい感じ出るとは。この後すぐにてか歌全開なかったから久しぶりの歌ですな。さあ、自分の心は耐えられるのだろうか。誠の地獄の始まり。今日は見届けなきゃいけないものが重すぎるから。この時間だけど微塵も眠くない。なんかエヴァっぽい。シンジ君がめっちゃ精神的に追い詰められてる時こんな感じだった。久しとはずっとじいちゃんの遺言を果たすために生きてきたんだな。このアニオリを見るといかにイタドリが追い詰められてたかわかるな。お前は強いから人を助けろとお前のせいだが何回も出てくるのほんと。勤労感謝の日にこれをする。スクナ様の言葉は呪いそのもの。最後のスクナのセリフが本当さ、ほんと。あなたが言いますって感じだよね。冒頭イタドリ君の顔は一切見えずに、ただ彼の脳内を駆け巡る呪いの言葉たちだけが響いてただただ辛い。待って、オップでイタドリが頭抱えてる場所って死体安置所だったりする？先週カットされた分だけじゃなくてさらにセリフが追加されてるのめちゃくちゃ良い。イタドリの性格上自分の中の何かがなんて絶対言わないし辛い、生きるのがただ辛い。イタドリには最後幸せになってほしいと願うばかり。原作補完すごい。イタドリ曇らせに4年内ね。7人。嫌だよ。イタドリの演出、本当に言葉で呪いになるよね。この作品の一つのテーマだと思う。ユジ、こんなに悶々とうつうつと歩いてたのか。そりゃそうなんだけどさ、アニオリの原作補完が素晴らしすぎて辛い。南へ、7人の理想。気持ち辛すぎて死ぬ。リゾート7人から始めるな。人の心ない。青が澄んでいる。いきなりアニオリ描写というさ。もうすでに涙が止まらない。今日は勤労感謝の日。イタドリくんがフラフラ歩いてた後にその曲流すなよ。ああ、青い空綺麗な砂浜七人。前回スクナ戦であれだけすごかったのに全く変わらんクオリティなんだけど、穏やかな顔した七人やめて。七人。残業なしで帰るべきだったよ。勤労感謝の日に7人の最後は辛いね。ちょっともうダメージが強すぎる。私の7人の死きつすぎるけど、ずっと待ちわびてたこのマヒトバーサスイタドリ嬉しすぎる。私の推しがこんなにも悪意たっぷりで気持ち悪くてかっこいい。7人のことショックすぎてその後のマヒト戦全然頭に入ってこない。イタドリよくやれてるよな。7人が目の前でやられてるの見てな。島崎信長のマヒトほんと良いよな。いやほんとマヒトお前ほんとにって感じなんだけど、信長くんの演技が良くてな。灰原が下半身、7人が上半身消されて死んでるのが悲しいよ。灰原の顔上がっていって最後に横にそれたりして見れなくなるのかと思ったら見れた。灰原と喋る時の七海はすごく学生時代に戻ったみたいだった。七海さんの理想と現実がアニメーションで重なってくる演出、あまりに残酷で美しかった。最後まで最高の先生でした。悠仁に道を示してくれてありがとう。楓は茨と一緒にのんびり過ごして、この度諸事情により本日をもって呪術廻戦リアタイする意味がなくなりましたことをお知らせいたします。
ナナミンはやっぱり、作画班に愛されていったんだな。ナナミン本当に頼れるかっこいい人でした。ユウジ君の可愛いお顔に傷がついちゃった。マヒトモトさん、このエレベーターのシーンはアニオリかな。すごすぎる。マヒトの攻撃最高にキモくて好き。イタドリのファーストキスがマヒトになるところだった。アニオリすごいけどマヒトのキスで持ってかれた。壁ドンからのキスに推測し攻撃。マヒトも本気出してきたっていうのがすごくわかる声だった。いつもニヤニヤ、ふふって感じだけどでけえ声出さなくても聞こえてるよ。イタドリ久人。が思いのほか感情入っててゾクゾクしたわ。ナナミンが死ぬのを勤労感謝の日に合わせたんか？しんどすぎる。おい、かわいいかわいいダゴンちゃんを利用すんな。また存在しない記憶見せられているような。イタドリくん目線の策がすごい。ジョウゴくんくさ、ナナミンの後でこんな敵サイドでギャグやってんだから情緒不安定になるわ。コミカルにやってるけどこの分裂が本気で最悪な展開になるのがな。地獄界なのにコミカルさ出してくる。もうやだいいぞ、もっとやれ。めちゃくちゃ、盛られそうだな。ナナミンの最後シネ原作すでに読んでてわかってるけど、シネからすぎる。あーノバラが首先が出てきてしまった逃げてーと言いたいところなんだが。ノバラかっこいい。ノバラ、頼むから帰ってくれ。ノバラさんイケメン。ここのノバラの戦闘めっちゃ好き。マヒトの人まで気づいけんこんな感じになるんだ。てかよかった来週で。はえ？もう終わり？え？いつもより早くね。ノバラちゃんそんな弱くないからな。とか言ってみる。わあノバラーやっぱノバラ大好きだ。推しだ。ナナミンにノバラも推しさ人の精神が持たないよ。ありがとうナナミン勤労感謝でした。ゆっくり休んでな。来週はノバラがオープニングで左目を隠してる理由が判明してますね。はぁ、ナナミが後は頼みますが呪いだと思っていたのは、灰原に最後後は頼むと言われたからじゃないかな。そして呪いが人を生かすこともあると死に際に気づいたからイタドリに同じ言葉をかけたんだ。今回は以上になります。このチャンネルでは話題になったアニメや漫画についてのみんなの反応を紹介しています。動画制作のモチベーションになりますので興味を持った人は良ければ高評価、チャンネル登録、コメントをよろしくお願いします。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。釘先の最後が残虐すぎて涙を隠しきれなくなったみんなの反応集。それではどうぞ。ノバラはここで逃げるべきだった。始まった。ノバラちゃんの心意気よわかるよ、けど。ノバラさん、コンファンパレで引っ張りだこのノバラさん、今宵はノバラが、怒涛の地獄展開が続くからな。ナナミンもそうだけど責任感強いやつほど死んでく作品毎度のことながら吐きそう。辛いて、あいつらが戦ってる中で私だけなんてことできない、そういうマインド、嫌いじゃないです。そういうところ、大好きです大好きだよ、すでに泣きそう。前のナナミンといい明らかに今回がノバラメインで辛いよ、結果知ってるけどさ、ここが分岐点。ノバラは自分が自分であるために戦地に向かう、見届けよう。いやいやいや、釘先お前もう帰れ。マジで、頼むから帰ってくれ。同じ人物が別々の人物と戦ってるの、ノーバグル。頑張れ、イタドリ。ってマヒトも分身、マヒトも鬼のように強いな。釘先の歩き方に左右差あるように見えたけど、即怪我してたかな？気のせいか。釘先そんなに釘持ってたらジャラジャラうるさそうなもんだね。分身ってわからんのが厄介よな、ほんまに。釘先まだ間に合う。帰れ、帰ってくれ。こっちのマヒトは触られても大丈夫なんか。本体であっちが本体ってことか。イタドリ、すぐに釘先が来たってわかるのもすごいな。ああ、本気出しちゃうよこれ。そんなことができるのか。分身を通して本体にダメージを与える。イタドリ、よくノバラちゃんだってわかったな。釘先予想以上に動けるな。普段の実力は西宮に乾杯するレベルなんだが。殴られるとブサイクになる未定量のあるマヒトさん。ここ
こでいたどり明るくなってきたのにまた曇らせるのか。この子たちが同級生でいてくれてよかった本当に。お互いに助けて、支え合って、あの後のいたどりくんに必要だったのはこういうの、なの。野原ちゃんかっこいい。そして、意図してなくても久人くんとの素晴らしいコンビネーション。イタドリのフィジカルと呪力ブーストでこれだけタコ殴りにしてまだ生きてるマヒトのタフネスよ。楽しそうに戦うマヒトが好きなのでややからめ。逃げます。いいわらかおすぎて。ああ、来ちゃう。深追いするな。やだ、野原ちゃん行かないで即のリーチガン無視する爆速野原ちゃんスコ。野原ちゃんも逃げてもええんやで後々。悲しまなくて済むから。無理無理やだよ野原。逃げろー。がっつり触りやがったな、やろう。触らないでー。シネオラーが可愛くなってるわらくぎさき、子供の頃から変わってねー。回想シーンはあかんのよくぎさき。もうやだよ野原ちゃんまで退場とかさ、小さい頃の野原ちゃん可愛いね。いや改めて思うけどここら辺の流れ本当に完璧すぎるな。笑いたどりいじめの極地だろわら。にしても釘先子供の頃から血の毛がわら。辛いし絶望だし疲れた。でも目が離せないよ。野原久人がピンチの時に一人じゃないって思わせてからの落とすのが7人一度は耐えたのすごいよね。 BGM が前回と違って死ぬ予兆がないの。本当に突然に訪れたしって感じがする。ふざけんな。やべえ来ちまった。覚悟できてねえよ。釘先と板取りのマヒト戦シンクロ演出ほんと激アツ。マヒトにダメージ入ったの野原ちゃんの仕業だってすぐ気づく久人くん好き。マヒトの手がでかいと思ったけど野原が消化をすぎるんよ。野原の可愛いご尊顔を私が代わりにぶん殴ってやる。釘先野原終わったわ。まだ続きはわからないけど2話連続でキャラムとか最悪急勝手にすな。やだやだいつまでもファンタレの CM みたいに語彙力ない会話をする久人と野原。それに突っ込むネズミの人年図を見ていたいんだ。田舎がやけにリアル。特に田んぼの干してある風景。弾丸猫。こういう絶妙な人間の気持ち悪さを書くの以上にうまいよな。なんかの縛り急に写真みたいにリアルなトラックに気を取られた。わらか子会始まると嫌な予感しかしなくなる。髪色違ってもちゃんと野原ってわかるのすごい。そもそもランドセル嫌い。ランドセルの色な。今は知らないけど私の時代はあったからわかる。エピソードてか野原のエピソードわかるんだよな。あの感じ子供のばちゃん、あさみちゃんがそのまま演じてる。国崎はそういうことを絶対する。自分のために、自分のことを好きな自分でいるために。綺麗で可愛いお姉さんがパワーアップしてる。村に馴染めない子に優しすぎる野原ちゃん。自分のバラちゃんたちとほぼ同級生だけど自分が小学生の時って水色のランドセルの子まだそんな多くなかったな。赤とかピンク系のバリエーションは豊富だったけど。待って、野原の幼少期可愛すぎるし、ふみちゃんも可愛い。そして沙織ちゃんめちゃくちゃ美人やん。バキバキ家の方がまだ優しい案件である様子がおかしいレベル超えてるけど。沙織ちゃんの家がバキの家になっちまった。野原の田舎ろくでなしが多すぎる。待って階層長い。やばい嫌な予感しかしない。一人じゃないって思わせてくれてとか前向きな希望から落とす絶望書くのほんとうまいよね。しんどい。田舎マジ怖いわ。村八分田舎なんかに引っ越したら怖すぎる。中二だったのか沙織ちゃん。沙織ちゃん今もお元気そうで。ここ東京なのかな。だとしたら嫌だな。渋谷やばいってレベルじゃないんだよな。沙織ちゃん大人になって綺麗さに磨きがかかってるな。野原の話してる沙織ちゃんのシーン好きなんすよ。野原ちゃんの記憶の中であんなにキラキラしてた沙織ちゃんも普通の人だったんだな。沙織ちゃんの現在社畜になってる。呪術廻戦でこういう回想シーンが来たら大体ろくなことないパターンが多いことを覚えておきましょう。やはり野原は昔から感情豊かで人思いだよね。自分野原みたいな人に憧れるわ。一気で東京、東京ってはしゃいでいた野原がその前にこんなことがあったって知ると心に響くわ。もうここで終わろ。
ほんとみんなの椅子の形バラバラだね。地獄の淵にかかわらずありがとう。釘先、敵からもらったのに、そのすぐ後にこれなるの本当に辛すぎる。のばらー、うわー。分かっててもしんど、推しがあー、大丈夫。絶対大丈夫。のばらは生きてる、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 のばらは生きてる。最後のユージ君の釘先があまりにも辛い。待って無理、ほんと無理。今回は以上になります。このチャンネルでは話題になったアニメや漫画についてのみんなの反応を紹介しています。動画制作のモチベーションになりますので、興味を持った人は良ければ高評価、チャンネル登録、コメントをよろしくお願いします。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。騒動が圧倒的救世しすぎて興奮と筋肉の膨張が収まらないみんなの反応集。それではどうぞ。一気でスカート履かれてたからお互い様よ。いきなり好きなシーン来た。おい、付着した力この階層はエグいって。先生のシャツ大事地かわいい。五条先生のお高いシャツ。平和な世界戻ってきて。五条先生の誕生日にこの階なのね。トントンすんだよ。トントンの湯地が可愛すぎるやろ。ここに地上話を挟むのほんとエグいよな。出だしの1年ず可愛いよ。このままでおねしゃす。ずっとトントンしてて、もうこのまま今日はわちゃわちゃしてるだけでいいよ。ここのシーンが先週あったらおえつしてた。あまりにもひどすぎ。虎杖から奪いすぎてるよ。ほのぼのやりとりからの野原ちゃんのお顔は楽さえぐいて。野原七人久人、目の前でに人も失った辛さ。野原ちゃん、一時のほのぼのシーンの後えぐいよ。ここで生きてるのを見れば見るほど後が楽しみ。マヒト言ってること結構正しい気がしてきた。島崎信長のマヒト、本当に最高だ。マヒトマジ嫌いだけど、ここまで憎らしくさせる島崎さんの演技がすごいんだよな。五条先生の誕生日にアニメリアタイできるのすごく嬉しいんですけど、内容地獄すぎてもう吐きそう。日常とともひとの死体の寒暖差激しすぎてもうグッピーも死ぬつらい。呪術廻戦地獄すぎて3週くらい見てません。マヒト完全に言ってやがる。島崎信長くん、楽しかったんやろな。原作読んでる時にここで東堂北の叫んだな。めっちゃ心強いやんか、ブラザー。ブラザー。待ってたよー。俺たちの戦いはこれからだ。東堂フラグだよそれ。俺たちの戦いはこれからだ。演技悪い。虎杖、完全に面ブレしちゃってる。虎杖はメンタルの傷が深刻なんだよ。虎杖心が折れてやがる。島崎信長さんといえば龍二を、伊川指導、藤丸律香と好青年キャラを多く演じてる印象があるだけに、真人みたいなガチのヴィラン演技は新鮮だし楽しんで演じてる感あるな。なんでこんなかわいそうなことするの？げげ、マジで声当てるの上手すぎて感情移入しちゃう。弾丸猫とマッパは虎杖曇らせるの大好きかよ。マジで真人。普通に漫画ですら腹立ってたけど声つくと余計にな。島崎信長くんも絵の基準やくんもすげえ演技のせいでより。この状況で五行振らせてとうとうと語れるブラザーすげえよ。とうとうの言葉で立ち直る久人、なかなかメンタル強いのでは。ここ仮想町のとこだったのか。とうとうがかっこよく見えちゃうわ。アニメってすげえ。スリップダメージは受けないんか。とうとうの言うあのことってなんだっけ。獄門教のことかな。いや、まあ野原は復活しそうやけどな。またアクション作画が火を吹いてるぜ。呼吸も脈も止まってた。でも助かる可能性ゼロじゃないって言ってくれるの本当ありがとう。信じてるよ野原姫。あんなとんでもない変態なのに、東堂の久人への語りが素敵すぎて号泣してしまう。東堂この感じで頭脳派なの良すぎ。野原復活してほしい。そんなことまで7人は頼んでないと思うんですよ。新田弟もちゃんといて安心した。まあ渋谷事変も全然登場しないけど、涙が重力に逆ラッとる東堂は光を照らしてくれる存在だよね。あの近畿のペンダントもちゃんと書かれてる東堂は安心感が半端ねえ。7人。東堂、
どうやら俺たちは親友のようだなとかいきなり言い出すし、ブラザーブラザー言いながら追っかけ返すしで、最初はなんだこの人、面白いの出てきたぞ、とか思ったけど、今は彼をすごく大人な人だなと思う。いつも虎杖悠仁の大切な局面にいてくれるね、ブラザー。野原助かる可能性ゼロではない。せめて一人でも多く生き残ってくれ。何気にオープニング演出変わってたのも辛い。もう涙止まらんのだけど、虎杖くんも東堂も、呪術師みんな幸せになってほしいよ。ミスターナナミのとこで生クラ出てくるから泣きそうになるし、ナナミンの分まで苦しむよで号泣している。青いありがとう好感度バカ上がった。あかん、吐きそうや虎杖の方がもっと辛いけど、俺も吐く。あ、これもこの回か、ムタミは、あとは頼みます。がどれだけ悠仁を支えているか。飛躍ではなくマジで役立たずなのか。堂々かっこよ、ちょんまげゴリラ。やっぱり、2個目のミニメカ丸はミワちゃんのところだったか。なんかアニメの書き方だと野原ちゃんの生存にまだ望みあるっぽく見えるけど、何せあの作者だし、最近のジャンプ展開見るにつけないかなって思う。ミワちゃんこの時気づいてたんかな。ねえ、死んでから告白は遅いよ、もっと先に言えよ。術師でしょ。ここのシーンほんと辛すぎて軽く引きずった。鏡を使った演出がうますぎる。全人気を聞かせられる京都校の皆様。不問というよりかは、裏切り者はいなかった。存在しなかった。むしろ杞憂だったってことで手を打ち水に流しましょうや。よくんもやむを得ない事情があったわけやし、そもそも人を信じて何が悪いって話ですよ。仲間同士の探り合いなんてあってはならないのが普通だし。つぶつぶの優しい声がメカ丸にぴったりだった。東堂の術式の演出、マジで一気より力入ってない？すげえ。こんな天使ミワちゃんを出してる時の不穏本使ミワちゃんだから絶対なんかあるわ。ミワちゃんちょっと髪型が刹那に似てるんよな、可愛い。ミワちゃんの私は役立たず？にも私が弱いから？にもすぐに否定の言葉をかけるのに、仲間じゃないの？に否定の言葉がないのは、仲間じゃなくて大好きな人だったのかも。東堂と虎杖のタッグ良いな。なぜか今日は東堂がかっこよく見える。メカ丸の三輪の幸せを願う言葉も好きだけど、その前の懺悔のセリフの方が好きし、に三輪の言葉が呪術はかなり印象的なシーン多いよね。ちゃんとメカヤバイガチできるんだが、背になってくれ虎杖と。で、虎杖七人のも死んでってきて言ってよ。漫画でも泣いたとこなのよ。幸せになってほしいって。メカ丸も幸せになろうよ、みんなで一緒に幸せになろうよ。おーおー、ブギウギってやっぱりアニメ映えするよな。お前なんでそんなオールマイト見たくなってのん。虎杖戦士渾身の投球です。東堂そんなこともできるのか。東堂かっこよいのに、えめんがくさ。東堂のノリマジでおもろい、最高。追い投げ大使を通じて移動に加えて下痢の黒煎はかっこよすぎる。え、ここでエンディングなの？早すぎ。しかもキラキラだし、東堂の演出すご。高田ちゃん、もうエンディングが流れてきてるのに。無駄に東堂が輝いてる。やばいな。どんどん戦況がなのに深くにも笑ってしまうんだよね。東堂恐るべし。ほう、小僧どもなかなかやるじゃないか。まあせいぜい頑張るんだな。そりゃあんなバンバン黒線出したらね。まあ誰が出してもマジと不明化してる感あるよね、黒線。てか高田ちゃん、最後の呪い合いだー。やっぱマジとの CV 島崎信長のカロリーすごい。今週も感情がジェットコースター。なんかちょいちょい悪民っぽい作が散りばめられてる。ここぞで作者じきじきに作画とかだったら熱いなぁ。ちょっと東堂の登場シーンかっこよすぎん。知ってるのに来たって叫んじゃったよ。てか、戦闘シーンよすぎん。東堂おるとおもろ白さ102になるので、シリアスに戻りましよ。毎回毎回最高やわ。オープニングがどんどん回収されていってて、そういう意味でも渋谷事変の終わりが近いのを感じるなぁ。今回は以上になります。このチャンネルでは話題になったアニメや漫画についてのみんなの反応を紹介しています。
動画制作のモチベーションになりますので、興味を持った人は良ければ高評価、チャンネル登録、コメントをよろしくお願いします。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。呪術高専総動員で賢者に立ち向かう姿に興奮が抑えられないみんなの反応集、それではどうぞ。あ、パンダ先輩と草壁さん生きてた。パンダ生きてた。草壁さんよく生きてたな。パンダに見えないパンダ。パンダ先輩、無事でよかった。そこまで影響するよね、人だもの。これ本当に誰と電話してるんだろ。いじけてるゆうくんかわよ。指くるくる、ゆいかわいすぎる。安全な場所から電話しています。アニメで見たかったシーンがついに見られる日が来た。腐っても世界第3位の経済大国だからね。なおやと乙骨も根気でやってくれるかな。競争の存在しない記憶をオープニング前にやるなんて。クアラルンプールの説明はないんだ。お兄ちゃん逃げてからずっと存在しない記憶見てたの？うわ、サトルとスグルがあった時と同じ音楽流すな。ひさひとお前めちゃ足早いんだろう？どんだけ飛ばしたん？その声でかい語られるとメメさん浮かぶな。地震とオーナマズの豆知識を語ってくれるメロンパン。あら、やだしお顔イケメン高羽劇推しプロのお笑い芸人。まあ、運具合というかなんというかだけど。普通の下等じゃないっていうのが声でわかるってどういうこと。同じ生態なのに桜井さんしか勝たんのよ。マスト助かるん、やだな。今回で払ってほしい。ここやっぱ立派に育った息子との再会、悪意のある表現でウキウキだったんかな。どんな状況でもパンダちゃん出てくるだけでにっこり。我ながら言うな、お腹痛めて産んだ感想。それか、スクナの器の話きたな。マヒト取り込まれるとこきたー。ちょっとざわざわする映像ですね。ほんと最後まで気持ち悪いな、マヒト。ここのシーン原作で好きだったところ、マヒトこう見るとあっけなかったな、あまりにも。グロかわいそうって同情しそうになる。声出さないでくれ、マヒト。弱らせてからゲットする。ほぼポケモン。ナナミンはマレーシアのクアンタンに行きたいと思いながらも行けないまま死んだのに、メイメイウイウイはこんなに簡単に、こんなに安全にクアラルンプールまで行けちゃうんだ。でもそうやって逃げる選択ができるからに人で生き残れるんだよね。漫画だとあっさりだったけど、マヒトが呪霊玉にされるときこんなだったのか。もう、息を飲む展開が来るよ。呪霊玉にするシーンを持ってたより長くなってる。中身はケンちゃんの経験や知識が多いのかもだけど、下等が教職の道を選んでいたらめちゃくちゃ良い先生になったんだろうな。さらばマヒト二度と権限すんな、切実。呪霊玉にされるとき、原作より抗ってたな。前回のを引っ張ってんのかな。分散させずに東京に集中させたら五条先生と、場合によっては矢賀学長、そして乙骨先輩相手にしなきゃ、だから負けそうなんですが、玉の番渦巻き。もったいぶるな、さっさと食えよ。桜井さん下等と声変えてきてるな。そやんな、京都に放った分も対乙骨にぶつけてたらその分密度も上がったやろうもんな。西宮、京都組。京都校組。メロンパンもやっぱり頑張って飲み込んでるんすね。西宮とかも、誠井の攻撃。ここら辺笑ってる描写から最新は付近の笑いの話に繋がってる可能性はあるのかもな。すげえな、弱い方の元気。術式の抽出だの演技、最高だったな。ノリトシ役部エースノリトシ全来たな。下等さん美女よろし。ミワちゃんの髪の色って結局なんだったんだっけ。マコトイちゃん。ミワちゃん。待って、今までの戦地を。京都だか来たね。簡易領域。ミワちゃん、戦場はほぼ血まみれだね。もう二度と刀を振るえなくなっても、ほんとひどい。今までのミナンナが戦った場所が映る演出ほんと辛い。本誌でも大活躍の草壁さんだ。てかミワちゃんに使うのオーバーキルすぎるだろ。なんだかんだ守ってくれる草壁さん好き。そっか、ミワちゃんの縛り今週で出るのか。よかったよ、少しはうんちくのある奴が来てくれて本当に嬉しそうなのがムカつく。刀を震えない縛りが発覚した週だっけ。今週号忘れたにミワちゃんのこのシーンか。獄門鏡を返せ。あ、パンダ。
スグルのこと合ってるから知ってるのか、なんとも言えない顔してるお兄ちゃんかは。もうわかってるんだね。競争はきっと、郊外扱いの現代最強。漢字の違いは英語字幕どうなるんだ。かも私、ギャグ挟まないで。あ、お兄ちゃん、っていうかこいつもただ単にやべえんすよね。弱い方のかもノリトシじゃないよ。ついに賢者の正体が、競争ついに偽下等の正体知ったぞ。そしてこれからお兄ちゃんが、ここからはずっとお兄ちゃんのターン。出た、名言。ありがとうございます。お兄ちゃん超ブチ切れてたな。久人抜きで久人の話がめちゃ進んでるんですけど、久人大丈夫そう？ついてこれてる？私は無理。まあ原作勢からのネタバレでそれなりに知ってたけどな。下等の中の人の正体はガチで今初めて知りました。術式の抽出がまだよくわからんな。競争お兄ちゃん来たよ。小さくなって考えてるの可愛かったかも。ってハッとなるみんな好き京都校もいいな。やっぱりここいきなり参戦してきた壁あるキャラが渋滞してて楽しすぎるだろ。どけ。俺はお兄ちゃんだぞ。競争のこのシーン。榊原さんのナレーションで明かされた正体。謎深まる関係。手入れて原作再現して欲しかった。ネットミーム化したシーンにどんどん声がついていく。誰かと思ったら受体育ソーズの生み出したやつか。エクセルホテルのカフェのスイーツボックスの樹齢玉は甘くて美味しかったよ。お兄ちゃん、思ったより声ガラガラ。声が入るとキャラも息をしてるように感じる。この時をずっと待ってたよ。新宿と京都に樹齢を分散させてなかったら下等スグルが勝ってた設定好きすぎる。これでギリスグルの尊厳守られてるから。今日も京都で呪術廻戦見てますよ。リアタイですよ。原作膨らませたアニメの表現と声優さんたちの表現がごとは全員すごくて感謝の気持ちでいっぱい。全力でお兄ちゃんを遂行して。お兄ちゃんを遂行するという言葉マジで面白いわ。米印かっこいいこと言ってるようで、ただのブラコンです。いやマジでかっこいい。全部のコマグッズ貸してほしいわ。になんかお兄ちゃんもられてない。こんな戦ってなかったよな。親殺し前哨戦。しっかり回想で回想地塗り線のアレンジ流れてたのはかっこよかったぞお兄ちゃん。やっぱり本誌のミワちゃんの話は接血操術の話もここに被せてきた感じかな。リコちゃんを助けた時の A の呪霊にパパブロ戦で使ったイカの呪霊も出てきた。死闘繰り広げたばっかなのに唐突にお兄ちゃんだとか言い出して仲間割れされたらそらってなるわ。うん、やばいフェロモン出てる。お兄ちゃんはまだちゃんと理由があるんで、堂々と同じにしないであげて。あっちは本気で意味わからんので。接血操術もいいけど競争はインファイトがかっこいい。それが弟の前で命を張らない理由になるか。かっこいいよお兄ちゃん。氷結が甘かった時に使えるキャプ。坂部がマジで一番一回りあるよな。裏埋めがやっぱりイメージと違うんだよな。はぁ、めっちゃ研さん出てきて本当に最高でした。神回一番好きなシーンも見れたしもう感服です。どうしよう、こんなに大人ボディのスグルがいっぱい動いて喋ってる回が初めてすぎて見るのめちゃくちゃ緊張してる。どうしよう、スグル好きすぎる。こうしてみると残った戦力の中でお兄ちゃんめっちゃ頼りになるな。お兄ちゃんのバトルもられてよかった。99さんの登場の仕方かっこよすぎ。全力お兄ちゃんマジで最強に可愛かったな。ももちゃん声もいたどりくん呼びも可愛い。これだけ囲んだらさすがに捕まえられそうだけど、どうなるんやろか。99のどんな女が好みかな。過去編では茨城くんは答えたけど下等スグルは答えてないんだよね。セリフ繋がってるのよき。渋谷事変はミワちゃんの大切な場面がところどころにあるけど、すごく丁寧に書いてくださって嬉しすぎる。マッパさんありがとうございます。いや、ミワちゃん死ななくてよかった。完全にフラグのモノローグだったじゃないか。ダメかと思ったよ。あそこに駆けつける京都校メンバーもさすが肝が座ってるな。すごい高校生だ。今回は以上になります。
このチャンネルでは話題になったアニメや漫画についてのみんなの反応を紹介しています。動画制作のモチベーションになりますので、興味を持った人は良ければ高評価、チャンネル登録、コメントをよろしくお願いします。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。渋谷事変が終わり、死滅回遊へと続く展開に絶望とワクワクが入り混じるみんなの反応集。それではどうぞ。今オープニング乙骨先輩いなかった。今期のオープニングが最高の出来だと思う。いきなりつくもさん老けた？可愛いけど、そうだった。つくもさんが来てくれて終わったんだった。ゲトウくんに話しかけたんだけどね。メロンパン野郎に話してない。スグルに話してるんだ。つくもさんどんな術式なんだろう。一生逃げるの格上げるのやめや。絵柄が感触よりなの演出凝ってるよな。一間の可能性はこんなものではない。つくもの魔人がいただきました。自分から生まれるものは自分の可能性を超えられないってのは確かに。お兄ちゃんというかクソーズ兄弟は一間の可能性だと思うけど、昔の人ならまだしも現代人が術式を手に入れても有効活用できる人は限られるわな。劇中私の悪役が人の可能性とかばりみたいなことを言う夜、やっぱり剣は全然声違うね。すごいなこの違い出すの。マックス状態で取り込ませちゃったね。死滅回遊の時間だぜ。このセリフはだから剣弱は死滅回遊で海外の人入れたりして呪術師をエネルギーどうのってあったんだ。全然理解してないで読んでたわ。ま人はすでに取り込まれたよ吉本井さん。つくも姉さんの服かわいい。だいぶ作画班疲れてきた。渋谷事変という地獄が終わり、新たに死滅回遊という地獄が始まるという地獄世界。死滅回遊、剣弱の千年かけた興味わがまま願望全部に詰めた闇鍋なの。最悪すぎる。下等の中身が千年って言った。何歳なの？呪霊に寿命はないの？ねえ待ってな、親まで来られたら私泣いちゃう。積み木までも、密かに剣弱の手によって、始まってしまう。これ死滅回遊すぐ来る気がするね。先生の名前叫んでる悠仁が、死滅回遊の始まり始まり。渋谷一帯だけ光がないの、やっぱり気持ち悪い。セリフのみのシーンにちゃんと背景と動画を用意してるのすごい。この辺の政府側のごちゃごちゃ大変なんてもんじゃないわなぁとも思ったり。呪霊の存在を公表する。呪霊の存在公表しちゃうのか。道頓堀の場面は原作になかったな。アニオリ長いな。悪いけど早く乙骨が見たいので、民間一パートいらないです。一般市民の反応がリアルだな。身近なはずなのに他人ごとなのが、被害が拡大しているのが視覚的にわかりやすいね。霞ヶ関が元気だったらできなかった判断。ナイスボートは、テレビが潰れたと同時期に、普通の暮らしに突然訪れる血の海えぐい。カメラの映し方好きだなーってずっと思ってる。キャストどうなってんだろ。それによって解釈変わるぞ。箸とかスプーンとかもパクれるだろうに。呪霊の政府公認存在公表ってなかなかにえぐい。先生はいなくなっても構わないと。オレオレ詐欺みたいな雑な誘い。ここまで言語を話せるようになった呪霊怖すぎる。今までずっと言葉を適当に並べてたのに、どうでもいいことなのかも。やけど出てる地名やけにリアルやし、知ってるとこ多いな。あとネットミームのナイスボートやってたな。はい、みんな大好き乙骨くんです。ありがとうございます。待ってましたー乙骨先輩ー。尾形さんかっこよすぎてびっくりした。はーん、乙骨パイセン惚れる。ジュース分けてくれるの優しい。ダメだよリカちゃん。じゃあ乙骨パイセンバーの乙骨言うたわけめ最高。そういえばこの子どうしたんだっけ。まあ保護されたんだとは思うけど、ジャンプに乗った時もだいぶ前だしな。今のリカちゃんはリカちゃんじゃないです。リカちゃんです。オープニングにも乙骨一瞬出てきたし、乙骨かっこよすぎて惚れかけた。乙骨先輩なら来てくれると思ってました。幼女だけは止めてほしかった。助かりました。久しぶりにユーフトシさんが動いてるわー。ってなって今心臓痛くなってる。動機がすごい。はぁ、嬉しい。原
検索の時、本当になんで犬巻茨いきなり腕なくしてんのってなったわ。領域展開に巻き込まれたのね。まあ原作もこんな感じなんだけど、アニメの演出入ると余計に言えば、五条先生がいたおかげで成り立ってたものが全部崩れた。マジヤガセンを先般にしたことだけは恨んでる。上層部ほんと頭おかしいよね。尾形さん、本当にあなたが乙骨の声を当ててくれて本当によかった。ありがとうございます。この頃、乙骨先輩帰れとか言われてたの思い出す。五条先生がこういう扱い受けるの辛すぎる。他人のために頑張った人なのよ。まあでも確かにイタドリ生かすメリットはない悲しいけど、乙骨大戦がイタドリを死刑にしに来るのか。下等と学長は死刑だけど、五条は殺るやついないから追放。っていうのほんと好き。乙骨言うたきた。かっこよすぎて先週のまだ見れてない。さあ本当の地獄が始まったぜ。うわ、ここで終わるのね。鳥肌やでー。久人が手を叩くと霊が出てくる仕組みなに。恐ろしいな。これはいつも日常で普段から東京の人が多く行き交う景色を普段から目にしているものとしては。え、待って、今右下の方に一瞬続きって見えたけど、え、え、見間違いかな。こっからイタドリたちの構成メンバーって呪術総監部的には全員呪詛師だよな。以上、復活させようと独断行動で死滅海流に参加してるし、脅威で死刑対象のイタドリを守ってるわけだし。乙骨くんがイタドリくんの死刑執行使とか。犬巻くんの腕もげちまったから、そりゃ恨みつらみが半端ねえっすな。マジ最高でした。ほんとお疲れ様です。まずはゆっくりと休んでください。死滅海流制作決定。ジュジュニキのおかげで半年最高に楽しかった。死滅海流待機。エンディングで3人の仲良しシーン追加して、公式がこっちの心をえぐってくる。呪術廻戦終わったね。制作会社に感謝。コスト的に死滅海流もいいが、全員な親が楽しみすぎる。いつになるかわからんけど死滅海流楽しみー。マッパ、ありがとう。無理しすぎないように、ゆっくり待ってます。乙骨来たー。コンビニ映った瞬間にちょっと興奮した。続編制作決定。おめでとうございます。死滅海流編来るか。でも、12年後くらいかな。結局ドブカス組んでなかったかー。いや、存在は知ってるレベルでよく知らんけど、開幕男尊女子カス発言スタートに確定したらしいのくさ。とてもじゃないけど最終話な感じがないのよ。というわけで、死滅海流編も楽しみにしてます。終わっちゃった。あっという間すぎた。五条先生も伏黒も野原ちゃんもいないまま渋谷事変で、本当何もかもが変わったな。映像面では今季随一だったな呪術。特に渋谷事変は普通は見ないものをたっぷり見せてもらって、一期よりも好きな絵がたくさんありました。お疲れ様でした。続きも楽しみ。スタッフの皆さん、二期開局玉折渋谷事変お疲れ様でした。毎週楽しみに見てました。ありがとうございました。死滅海流のレジー様と CR 私鉄純愛列車よろしくお願いします。今回は以上になります。このチャンネルでは話題になったアニメや漫画についてのみんなの反応を紹介しています。動画制作のモチベーションになりますので、興味を持った人は良ければ高評価、チャンネル登録、コメントをよろしくお願いします。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。